して、そういうふうなやつ、スピリッツのようなやつは、教団に立たせない。で、もしそういうことをやったら、学校名も個人名も全部公表して、叩かせたらいいんだと。で、そういうことを二度とできないようにするということで、こういう条例を作ってきました。で、君がよ、日の丸君がよの問題じゃない。職務に対して、その職務に対して従うかどうかの問題なんだ、職務規律の問題なんだというふうに言って、で、結果として人間大使を大事だとか言いながら、一切そこを、そういう記載は、天皇陛下の御代がずっと続きますようにという歌として、人民に歌わせ、そして戦前の戦争に向かう社会を作り出していったと、こういうふうな現実については、全く教えないということを、やろうとしているという。この、本当に橋本、維新の会に対する、今のやり方に対する批判に、直接になっているというふうに思います。なんとかこの、今の、一切、君がの歌詞、国家と言われているものであっても、歌詞の意味を歴史的な、言っても何も教えずに、とにかく歌としか言ってないような、非常に恥ずかしい国際的にもありえないような現状を告発をして、広く、共感を得て、教育を本当に教育の上に立ち戻り、一人一人が考え合って新たな社会を築いていけるような、そういう子どもたちで育つような教育にちょっとでもできるように頑張りたいと思いますので、ぜひご支援よろしくお願いします。もうちょっと時間いけると思います。資料をまだ持っておられない方、それから今どっか行ったら直したという方、そこにたくさんまだ残ってますので、ぜひちょっと参照したいので、よかったら取ってください。で、この間の3通4通の添付資料もセット、こっち口止めしているやつです。それはね、今日付けの大阪ネットワークの要請書、今から6時に出しに行くやつです。これから出すやつですけど、それの1ページ目の一番下に見てください。この点だけはちょっと報告をしておきます。内容が、子どもに歌詞を教えてない。で、この頃はもう若い教員、新任教員をはじめとして、教職員自身が君が代は天皇の天だということを知らないという状態の中で、国家だから歌えという状況に、もう漫画みたいな状況にならざるを得ないなってきているという、そのことをやっぱり教育破壊というふうに取りたいということと同時に、もう一つは、今回の松田美京さんの大阪市の処分経過がはっきり違法性があると、そのことを取り戻して改善をし、正してからある意味ではもっぺんやるんだったらやり直せという要求も大阪ネットとしてあえてしてきた経過があります。で、そういう23通の要請書に対して結果的には市民への回答はしますと、文書回答をしますと約束をしながら、法定規定通りの30日以内みたいなことがあるわけで、明日、明後日の緊急性だということを言いながらも、こっちは要求したんですが、結局、まだ回答が来てないままに、今日、処分発令に至ったということは、とんでもない、市民無視の不当なことだというふうに改めて、違法性が重なったというふうに思っています。そのことが1ページ目の一番下の行からの、昨日の一冊です。おとといの夜、ここの市役所の地下で要請行動をやりました。今日中に夜中に、夜中に即届けるということは、なんとかそれは通って、届けましたという報告までは受けました。で、それを踏まえて、昨日の朝8時半から、ここの屋上の会議室でやった、教育委員会会議に、9時30分の始まる前に、大森委員長に直接確認をしようということで、10名で行きました。で、大森院長、開会の5分前ギリギリぐらいに駆け込んできたんですが、その後も事務職員を介して、とにかく届いてるのかどうか、昨日の夜だから届いてるのかどうか分からん場合があると、行き違いもあるかもしれない、それと届いてたら呼んだのかどうか、そのことをぜひとも今この場で開会前に確認してくれと、そのことを確認するために1分でも5分でも直接面談したいという申し入れをしました。その結果が、面談公式にはかなわずですが、開会前に入り口で、はっきりも目の前で声が聞こえるところで、大森さんはスタンバイして、議長席、委員長席に座ってましたから、当然、ガンガン聞こえてたんだと思います。
何分か経って、大森藤代委員長自身が私たち10名の前入り口のところで事務職員でやってるところへ大森さん自身が出向いてきました。委員長席から立って歩いてこっちへ来ました。で、あなた方の何通かの文書は届いていますと、で昨日の夜の分も読んでいますというふうに言いました。だからこれは何人かで聞いたので、確認していい、証言していいことだと思います。で読んでいますと、でその上でそれも含めて、今日今から討議を始めますと、あなた方とその公式に今党の方で会うことはそれは拒否しています。読んでるから始めますということで言いに来たというのが昨日の朝の結論結末。その後ちょっと傍聴をめぐるトラブル、トラブルっていうかなくて想定外のやり取りがあって、具体的に言うと10名のうち駆けつけてこられた秘書員の方がゼッケン、手製ゼッケンをつけて、ゼッケンって言うから、自分のファッションっていう、それをつけて傍聴許可になったもんで、開会直前で外してくださいということになった時に彼が外すのを拒否したということの中で、全くこれはもう異例の事態だと思いますが、そのたった一つのそれだけの理由を持って退去しないという理由を持って、第一議題、第二議題、処分関連以外の先にやるはずの通常の2議題を含めて冒頭から全部全員非公開、傍聴今すぐ全員退席をしてくださいという委員長提案の教育委員会6人決議で全員そういう結論になりました。で出てくださいというのもそう簡単に、で向こうがもう解散して、で出て行って別室で非公開会議をやったというのが昨日の一つ。そういう中で松田さんの非公開の処分決定がなされたというのが今日の発令に続いた経過だったということを伝えておきます。何が言いたいかというと、その次の2枚目なんですが、大森委員長は法的に瑕疵があるということを明確に市民団体が指摘して、それに回答書を出していないまま、そのことを直接自分が委員長として知ったままで、知った上で処分論議をし決定に至ったということは、それは間接的な委員長責任以上に直接の委員長の大森さんの責任が問われるというふうに思っています。でこの辺を松田さんと十分論議しながら、今日明日以降もはっきり事務局に追及をし違法性を発揮させていきたいというふうに思っています。でそれが処分撤回取り消しのまず明日から今日からすぐやることだというふうに考えています。以上のことを報告して、あとちょっと時間的には厳しいんですが、どうしても見たかったらご質問なり何なりこの場で先にやれば。今電話でちょっと遅れるけど6時まで待ってくれという形で OK ということで確認約束は取ってますの で、今日はとにかく今日のこの文書についても大森委員長以下6名に教授に届けてくれということをぜひとも確認をしたいと思っています。でぜひ現場私と山田さんでやりますのでご協力よろしくお願いします。一緒に来ていただけたらありがたいです。じゃあ、集団としては終わります。どうも、今後ともご支援よろしくお願いします。大事な話、この通り。では、皆さん、力強くスプレーコールで締めたいと思いますので、立ってください。大阪市教育委員会へ、松田道夫さんと支援者の声を届けます。松田道夫さんの不当処分を撤回しよう。撤回しよう。松田さんの不当処分を撤回しよう。撤回しよう。松田さんの不当処分を撤回しよう。撤回しよう。国連を不適切な処分を撤回しよう。国民の福祉の処分を撤回しよう。
よ。これからね、教育委員会の考えやがってね。はい、ですね、ちょっと、この後はですね、こちら大阪市役所の3階の、大阪市教育委員会の方に、今回の処分の撤回を求める、申し入れが行われていますが、ちょっともしかしたら電波が消えるっぽいんで、ちょっと多分いっぱい切れると思うんですよね、電波が。ありがとうございます。切れますね、これ。もうまだいい。あ、次の、あ、やっぱり、あ、先ほど言いましたけど、受け取るだけですので、はい、本日からは、はい、本日からは、ちょっと待ってね。もう、部屋なしということで、ここで、まず入ってもらったら、あんな暗いところでは。真っ暗系ちょっともう時間あれなんで、はい、はい、はい、読み上げますんで、はい、いいですか。2015年5月13日、大阪市教育委員会教育委員長大森富士夫様、教育委員の皆様、広がる君が強制反対的処分を撤回させる大阪ネットワーク代表黒田義弘、本件担当者を託します。松田美希夫さんの不当処分の撤回取り消しを求める要請書、前略大阪市立中学校教員の松田美希夫さんの3月卒業式での君の代不起立に対して、大阪市教育委員会が今日発令した懲戒処分は、内容判断と審議経過ともに不当であり、直ちに撤回し取り消すことを求めます。別紙の松田さん本人から教育委員長宛ての本日付抗議文、今日今ここには添えてませんけど、すでに処分発令強行の場で本人から教育委員会に出してます。文書が渡っているそれです。その抗議文で、本人がその経過と誤りを詳しく指摘している通りです。同文にその松田抗議文の
同文2の通り、君が代の歌詞の意味が天皇だという事実を教えずに、歌詞の意味を分からなくてもいい、国家だから子供に大きな声で歌わせよという、大阪市教委の指導と教養は、指導かっこつきです、教育活動そのものの否定です。そしてそれは教職員にも子供にも自分で考えて多様な意見を述べ合うこと自体を禁じ、市教委が決めたことだけを校長を通じて学校に押し付け続けた結果、学校教育全体が機能停止に追い込まれてきている橋本維新姿勢の現状を象徴しています。また自分で意味を考えなくてもいい、これだけが頑張る目標だという指示に従うだけの子どもを作ること、このことを調教というふうに松田さんは言っています。それは安倍政権が強引に進める戦争をする法制の改悪と、その兵士自衛隊員や抑散する国民づくりと結びつく危険なものです。松田抗議文同文1の通り、この不当処分は上記の内容判断の誤りとともに、3月卒業式以降約2ヶ月間の審議経過が違法性のある瑕疵を持ったまま、昨日の教育委員会会議で決定されました。松田さん本人の要請を受けて、私たちもともに大阪市教に要請を重ね対応を求めてきました。4月20日の日が抜けてますね。4月20日付と5月1日付の要請書で、 IMO ユネスコ教員の地位勧告と大阪市審議会の設置及び運営に関する指針を遵守し、人事監察委員会教職員文言懲戒部会の開催日程を公開することと、権威を受けている松田さんの弁明の条件を保障するための5項目の実施を要請し、市教委は文書回答を約束しました。また5月8日付の緊急の要請書で、私たちが問いただして初めて市教委が明らかにした4月1日付で3人目の教職員部会員を増員し発令したのに、市民公開どころか審議対象者の松田さん本人にすら知らされていないという違法性に対して、名前の市民公開後に部会審議をやり直すことを求めることを要請し、市教委はこれに対しても文書回答を約束をしました。しかしその2つの文書回答の約束がまだ実行されないままに、昨日5月12日の教育委員会会議開催が直前の5月8日先週金曜日になって市民に公示されました。私たちは重ねて5月11日付の緊急の要請書を提出をし、違法性を指摘した市民の要請書に対する市教委回答を出すまでは教育委員会会議で松田さんの処分案件を討議しないことを求めました。しかし、昨日の朝、会議当日開会前に大森富士雄教育委員長は私たちに直接、私たち大阪ネットワークの10名の者がその場におりましたが、その私たちに直接緊急の要請書は手元に届いて、読んでいると、昨日の夜の分も含めて届いている、読んでいると、その上で今から会議で判断をするというふうに、そういう旨を口頭で顔を合わせて直接表明をした上で非公開審議にして本松田処分を決定しました。当該の松田さんと私たち市民が違法性のある瑕疵を指摘しているということを認識した上で、市民に回答すらしないままに不当処分を強行した大森委員長は直接の責任を問われています。私たちは松田幹夫さんとともにこの不当処分を直ちに撤回し取り消すことを今日以降も求めます。合わせて、この間の審議経過の記録、公文書等のすべての情報公開を当該松田さんおよび市民私たちへの公開を求めたいと思います。以上ですが、この今日付13日付の大阪ネットワークからの要請書については、ここに書いている経過の通りで、これまで3通届けられた大阪ネットワークの松田さん処分の要請書と一連のものです。で、昨日の教育委員会議で決定強行はされましたけども、私たちはそれの取り消し撤回を求めていますから一連のものです。そういう意味で、この今日の13日文書についても
大森院長はじめ6人の教育委員の皆様にメール添付等の形で今晩今夜中に届けていただきたい。前回まで同じ措置はそれは今晩中に届けるということで検討を確認いただきたいということを申し入れます。どうでしょうか。教育委員の方に届ける旨はもうできるだけ早くさせていただきます。ただ標準できるかどうかというのは別にしまして、できるだけ早くしました。ただ、この回答につきましてはこれまでから同じようにですね、団体の指示に基づいて対応させていただきたいと思いますので、また文書の方で回答させていただきたいと思います。内容が文書になることと、はい、それからその文書回答を今ここで触れというふうには言ってませんので、はいはい、それは一日も早くということと、それからそもそもここに書いている通り、もう昨日の教育委員会会議の前に出るべき回答書が出ないまま強行されてますから、そういうことも踏まえて文字通り一日も早く文書回答はいただきたい、はい、それはいいんですが、はい、大阪ネットワークの代表の黒田です、はい、矢田教育教頭会議の副代表しております、はい、黒田です。ご存知だと思いますが、今ルール述べられたようにいわゆる密室審議で、はい、我々が直接送った書類等もきちっと読んだ上で審議なされたかどうかということも全く本人に対しても不明なんですね。でそこのところがですね、この非常におかしいし、今述べたように回答するという点だからなかなかないままに処分が強行されたということに関してまず第一点抗議しているということをお願いください。それから撤回要求の問題については改めてまた教育委員会等にですね、対応をですね、我々としてはやりたいと思っておりますので、その旨も委員長に伝えておいてください。でここに撤回ということですか。そうです。はい、ということですね。はい。で委員長にいつ伝えたかということ、はい、どういう状況だったことは連絡してください。まだ笹間さんの方に連絡させていただきます。はい、できるだけ早く、伝えたようにはさせてもらいます。はい、終わります。そこに重ねて書いてる通りで、要するに間接的な責任も当然大森委員長に常にあるわけですけど、一応何でもそうですけども、昨日朝のいきさつについてはね、10名の目の前で、私の目の前で大森院長がわざわざ言いに来て呼んだ、その上で論議するって言われたんだから、それはもう直接責任です、ね、その点の不公正は処分強行に行ってしまったというね、その内容の不公正はぜひとも大森院長に直接責任を問いたいということで今言われています。要請の方は確かに私の方でお伝えしましたので、他の方は特に、ちょっともう今日は子どもたちのためならどこまでも行ける人って募集って書いて、はい、子どもたちのためでどこまでも行ってはる人を処分しないでください。はい、ちょっとそういうことで。その態度、きちんと回答もせんままやな、いじめといてやな、ね、その態度、まず謝れ。こっち側からしたら全体的にちゃんとせなあかん質問してるのに、それ回答せんまま、教育委員会で教育委員会、まず謝れ。回答させていただきますと、以前から申し上げてますので、回答はさせていただきます。言ってない。回答専門が決めたこと謝れって言ってるんじゃないよ、その回答。回答の方は、させていただきますと、これまでから。当たり前のこと、はい。まず謝れ。謝れ。回答の方はさせていただきますと申し上げてますので、我々は想像通りにさせていただく予定にしておりますので。それ、それをやるのか。いや、上司に対して、謝れという要求があったということを委員長にも伝えなさいよ。自体やろ、処分だけなんで急いでな、なあ、処分だけなんで急いでな、なあ、これだけのもんが来てもな、なあ、急いで対応すぐせえへんねや、緊急事態やろか、なんで処分だけそんなに処分や、え、おかしいやろか、それ、謝れ言われてる意味分かってないやんか、伝わらへんやんか、それやったら、いずれにしましても、今日お聞きした内容にしましては、いずれにしましてもでもない、それがいずれや。謝れという件につきましてだと、こういうのに分かる要望とともに、関西人と思う、なんで発言が出てるか分かる、早かれって言ってはるからそんな態度おかしいって、それはみんな感じてるよ。手続き上に明らかに自分とこは強引にやった責任をやろうって言ってるわけです。内容の問題も次にあるけど、同時にあるけど、授業もあってやな、子供のことも思いながらな、こんなとこでな、ドキドキさせられてな、どんな思いでおんねや。その処分をなんでそんなに急がな、やらなあかんことやったんか。もっとやらなあかんことあるやろが、急がでやらんことを。子供たちのことをもっと急がでやらなあかんことあるやろ。そうしよう思ったらしっかりな、処分の前にな、こっちに言うてくるのをちっと聞くことやろが。
教育の色流行るか。タッさん、大森委員長がね、本当のことを考えていくのならね、例えば文章を読んだとかいうのならね、人事案件は次回回しにしますとかね、いうことを職権としてもできたはずなんです。これは議長、委員長ですからね。会議を主催してるんですからね。わかるでしょ、タッさん、はい。だからそういう配慮も全然なしに、否定方針同士やっていくということは理不尽じゃないかという怒りがあるわけですよ。そこのところをきちっと大森委員長にも伝えて、単なる要望の2項項目だけでなしに、そういうのを私は吊るし上げられましたと、こういうふうに言えばいいんですよ。全工程に全部あなた自身関わってんだから、ね、そういう意味ではトータルに考えて自分自身のね、結果は別としても自分自身の気持ちを述べるくらいはせよ、それで伝えまた後ろに行さん突っ立って見ている人多いじゃないか。その人はすぐ伝えに行ったらいいじゃないか。緊急事態ということはそういうことですよ。事態によっては人権企画室長のにもお二人ね、いろいろするから、それで伝えといてくれ。まあ、それは今日の時点でもこういう要望、意見が山ほど怒りが出ているということを知っててもらわんとね、僕ら何度でも行きたいとか行きますか、知っててもらわん。あのね、今日のこの文書、必ず今晩中に届けてください。で届けましたっていう報告まで僕ら全くって言えへんから、それはこの間約束通りしはったから、で届けましたって2人でね、斉藤さんと報告に来はったから、そういう経過があるから信用します。だからやりはると思うけど、明日と言わず今日ね、今日中に届けてください。昨日教育委員会で今日あの議決を教育大森委員長になったんだから、その責任が昨日あって、で今日本人に発令という、そういう実際に動く機内が出てるわけだから、その経過の中で今日届けてください。それができるし、できることからやってください。できるだけ、はい。徐々に、徐々に、メール一本で。いや、真摯に対応していくと。改めて、改めて必要なことが来ますので、よろしい。はい、じゃあどうも。あのね、田岡さん。組合の変わった作家だけどね。いや、もうちょっと、今日、今日、今日ちょっと、なんかちょっと出てますかね。携帯ですね。田中さんの携帯の方ですね。はい。まあ、いずれにしても、まあ、報告しますので。今ここで相談しとったんです、はい、川田さんとか組合担当もおられないというのが分かりました。それで、この後ちょっと組合窓口として組合としてのこういう文書を渡せるのか、あれからアポなしてからそんな時間でしたね。あれちゃんとね、その判断自体がちょっと渡せるのね、もう印やから、それはどう使うか川田さんさん、どうせ田岡さんの払いが1日に払いそうだな、ちゃんとまあ、いずれにしても組合の関係っていうことで、ね、ちょっとね、今、今市民団体としてもね、今話したって、まあ、急にまた組合って話になるので、ちょっと私の方も、その話をまたね、明日から朝に伝えようと。
ありがとうございます。というわけで、本日、長時間にご視聴どうもありがとうございました。というわけで、はい、笠松です。中継の方は終了します。どうもありがとうございました。